少しです。これを完璧にします。進出単語をしますよ。中間で出るからこれ。1、2、3。言葉の意味は考えないよ。1、2、3。2のところで叩くだけですよこれ。ね、それぞれの言葉の頭で手を叩くだけ。1、2、3、1、2、3、1、2、3。これで完璧になるよ。1、2、3、1、2、3、1、2、3、1、2、3。これをやりながら2、3とか言ってるけど、これ数字だった。思い出す。2、3、1、2、3、1、2、3、1、2、3、1、2、3、1、2、3。そう。じゃあこのままこの人の上で海を歌います。3、はい。海は広いな、大きいな。俺は昇るし、日は沈む。海に胸を浮かばせて見えてみたいな、その海。できた人は拍手を。結構できてました。これなんかちょっとだから三拍子のリズム、ワルツっぽかったのが突然こうノリがファンキーになるわけです。何でもできます。これ三拍子、123、123、さあ楽しいポレチケポレチケ、これがさあ楽しいポレチケポレチケポレチケ、ノリがガコンと変わる。普通に身近なところにある2拍子、1、2、1、2ね。でこの中で頭の中で3を同時に鳴らすとします。1、2、3、1、2、3。ちょっと歩き方が変わる。足を下ろすタイミングは変わりません。上げるタイミングは変わるのね。ポリリズム化することによって。1、2、3、1、2、3、1、2、3、1、2、3。はーん、はーんって感じになります。今日は今後、場内の移動はすべて頭の中で3を鳴らしながら移動していく。これ宿題であります。はい。ではこのリズムをさっきのに応用します。ムビラでやってる方はムビラでやりましょう。ね。いきなりやってみようかな。手拍子でやってたことを左手ででこの上で123、123。あなた好きよ、あなた好きよ、あなた好きよ。やれー。困った時